事業用の雲台効果で、水平保ったまま滑るとか、それぐらいの値段、1メーターちょっとあるか、1メーター半ぐらいあるかな。っていうのがあったら、ちょっと、みんな買ってなんと。いや、よう鳥が乗っとんが、糞がよく散りとったわ。うわ。一体いくつとんのか5つ、6つ。また来たで、あれ。